最近テレビやネットで取り上げられている変異株とは一体何ですか？感染力が強い、重症化しやすいと言われていますが、本当ですか？また変異株にも新型コロナワクチンは有効ですか？今ですね、日本で流行ってるのは、イギリス型の変異株と言われるやつです。変異株っていうのは、遺伝子の種類には DNA と RNA があるんですが、RNA が1本差ですね。新型コロナウイルスっていうのは、RNA ウイルスって呼ばれていて、だいたい15日に1回変異があることが分かって、で、もう数限りないもうウイルスが今いっぱいいますので、それが15日に1回変異してるとですね、もう無限に変異が起こってるわけですね。この RNA っていうのは、まあ、塩基からできてるんですね。その塩基が3万個ぐらいでこの新型コロナウイルスができてます。塩基には4つの種類があって、言ってみると、このウイルスの可能な構造っていうのはですね、4の3万兆個になるわけですよ、全部でね。あんまり変わっちゃうと、ウイルスとしての基本規制が取れなくなって、そういうのは生きられません。ですので、生きられる範囲で、言ってみると、ある程度の新型コロナウイルスとの構造を保ちながら、一部はこう変わっていくわけですね。そういうのがまあどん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 変わっていく状況でありまして、いろんなのが出てきてます。日本でも過去にまあいろんなのが起こりました。で、すでに分かっているのが、この新型コロナウイルスの614番目の変異っていうのが起こってしまって、これはもうすでに去年の夏頃にはですね、世界で全部変わってしまってですね、元の武漢の方から今614番のアミノ酸がすでに変わったやつが今のスタンダードになっているという状況でありまして、今です、世界でどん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 この支配的ってみると置き換えていってしまっているのがこれイギリス型なんですね。イギリス型はイギリスから始まりまして、もうヨーロッパのほとんどの国、アメリカ等ではもう全部置き換えて、日本でもこれが時期に全国的にもう完全にイギリス型に変わりつつあるという状況になっています。で、このイギリス型はバイクタンパクの501番のアミノ酸が置換を起こしているやつでありまして、これはイギリスの研究ですでに伝播力が高い、ある1人の人から移るこの数が今までと比べて1.5倍から2倍ぐらいになっているということがもう分かっております。それから死亡率がもうこれも1.6倍ぐらいですね。各年齢層みんな1.5倍ぐらいになっているということでありまして、赤ちゃんからお年寄りみんな同じように上がっているということでありまして、残念ながらこの重症化が早い、そして同時に1人の中におけるウイルス量が多いということがもう分かっているということでありまして、だからそういう意味では今日本で起こっていて、かかる患者さんに対して重症化ある人、亡くなる方が増えてるっていうのは分かると思います。それから退院する人が減ってますよね。長期間かかる。これはウイルス量が多くて、なかなか回復しないということですね。そういうのが現に起こってるっていうのは、このイギリス型の変異株が蔓延してるってことがもう分かっております。それから、ワクチンが減るかってことなんで、効くかってことなんですけど、イギリス型の変異株については幸い効くってことがもう分かっております。メッセンジャー RNA ワクチンを打ちまくった国はイスラエルですね。イスラエルではもう90%ぐらいがイギリス型の変異が流行ってるところでありまして、その中でワクチンを接種して急速に感染者がいなくなっているという状況でありますから、まあ、我々の前に事例を持って示していただいているのがこのイスラエルでありまして、すごく効果があるということは分かっています。